シーカーチャンネル。はい、ハローワールドシーカーです。そんなわけで、これですね、見えないか。なんか七色に燃えるっていう100均で売ってたやつ。行ってみましょう。なんかすげえことになりそうだな。位置がひどい。よし、じゃあちょっと明かりを消して。お、なんかあれだ、なんだっけ、なんとか塩反応、鉄とか燃やすと、青い炎が映ってるかわからないが映像にまあいいんじゃないかな。そして火が弱くなっちゃうその火は青かった。確かに家にするのか。飯食ってるところにきついな。米この上しかつけられそうだね。なんかしかもそれのせいでなんか火の勢いが弱まっちゃったしでもまだ残ってるね。うわ、すっげえファイヤー。じゃあこれはマッチの力。ペレットに火が移らないんだよ。安いだろ。はい、というわけでチン出したので以上。やったらやれよ。聞いてる場合だ。いや、俺別に無理だったと思う。もう一回やって、そういう見返りは何？よかった、俺男として見られてた。100点の回数じゃない？意外と青い炎が残るね。なんかそうなんだ。焼けば。おお、やったこれで。でも変な匂いするんじゃないの。あれじゃない。飯食う前に寝ちゃいけなかったんじゃない。熱が悪い時は変な匂いした。今そこまでね、白い煙があんまり出なくなったもんね。
いいか動画で焚き火動画